願いします。お疲れ様です。東京スポーツの奥中です。はい、ありがとうございます。先ほど外国人選手と戦いたいとおっしゃっておりましたが、具体的にどのような選手と戦いたいとかは考えられてますか？そうですね、まあ、自分が何言っても早いとか勘違いするって言われるんですけど、いやもう本当にあわよくば引退近いフョードル選手とかとも全然やれればやらせてもらいたいなと思いますけどね。それはなぜその選手を、それはなぜその選手とやりたいと感じられてますか？いや、 やっぱプライドで、まあ、もうすごかった選手ですし、まあさっき、まあ、この大会世代交代って言ったんですけど、まだまだまあ、名前があって引退してない海外の選手がいっぱいいるんで、本当そういった意味で世代交代っていうので、まあ、どんどん、まあ、僕が引退に追い込めればいいなと思ってます。